なんと、はい、スペシャルゲストが来ています。おどうぞ。大丈夫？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 すごい。ディオリンプリタンです。何やってんすか？よろしくお願いします。何乗ってきたんですか？いや今までね、頑張ってくれたディノを乗ってきたんです。ディノに。ディノね、今回足短くなりました。そうでしょ、はい、足幅すごい短いから。このディノがね、今度新しくなるということで、おお、ご紹介と、うん、頑張ったねぎらいをね、ちょっとしたいなと思います。はい、待ってください、はい、ディノとディノをかけるためだけにこれできたんです。そうそうそうこの能力ミノ君、商人が傷つくよ。今までね、皆さんに使っていただいたディノをちょっと簡単に紹介していきたいと思います、はい、こちらですね、ディノグリップ、価格の方は1980円で発売させていただいておりまして、全12カラーで、まあ、こういったね、特色や、いろんな OEM で、させていただいたりショップさん限定のカラーを見ると、かなりの色数出させてもらってるディノグリップがですね、うん、今回長年頑張ってきたんですけど、お引退ということで生産終了という形になります。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、機能の方はね、本当に、掴みやすいティッシュグリップでライトゲームね、適してるんですけども、まあ、この機能を持った新しいディノグリップがもう登場してきます、はい、うん、今回ね、新しく登場するのはこちら、はい、ディノグリップ M になります、うんうん、まあ、大きな特徴はね、本当に見た目、に違うところも分かると思うんですけど、はい、グリップの部分ですね、うん、あ、なんかラバーっぽい感じ。そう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 、グリップ力をね、本当に上げた形ですね、うんうん、ゴム塗装というか、ゴムのパーツがくっついていて、非常にまあ滑りにくくなっております。機能は本当にそのままアーディノの機能を受け継いだ形になってまして、魚の包丁でね、掴みやすくなってね、魚の鱗となったり、そういったところは全て一緒なんです。この部分があるんですけど、あー、いやー、止まってるんですけど、ここで鱗がこう、止まるんです。へー、初めて知った。あと、まあ、先までね、歯がついてるんで、うん、落ちてるちっちゃい魚とかね、サビキとかで外れるじゃないですか。ちっちゃいイワシとかも、こう、拾えるように、ギリギリまで歯がついていたりだとか、下に地面に置いてね、取りやすいように、歯を空洞を開けていたりします。あと、ロックとこれとロックになって、ロック外れるような形になってるんで、まあ、パッと握って、どっかにポンとね、当てて、しっかりと。まあ、バッカンとかね、ついてる。かけたりする機能だったり、まあ、なくさないようにランヤードをね、こうつけたりと、うん、はい、いうのはそのままに、グリップ力もアップして振動に。価格がね、今まで1980円だったんですけども、今回出るディノグリップ M は1650円で、価格も下げて機能もアップして登場。すごい進化したのに安くなるんです。ちょっとね、長年頑張ってくれたディノグリップでちょっとお別れになるんですけども、うん、はい、このエボが、ね、新しく頑張ってくれると思うんで、はい、カラーの方がね、全7色になっております、はい、一番人気のね、グリーンも今回もカラーとしてありますし、はい、前回にはなかったね、黒は2色になります、うん、ブラックレッドとブラックグレー、うん、ブラックレッド、グレーで、その他にも、まあ、ドレスっぽいカラーなんですけど、レッドオレンジ、ね、はい、こういったのとか、イエロー、オレンジのモノレール、あとは、紫とブルーと、はい、全ラージュという形となっております。うん、悩むよね、カラフルやな、うん、カラフルやな、女性の方も持ちやすい色が今回多いかなって、うんうん、そんだけね、色ありますけど、うん、お二人はどの色が使いたいと思います？迷うな、グレーグレーって言うの？私はやっぱあの緑、グリーンがね、可愛かったの。可愛い、うん、綺麗な色してる、うん、綺麗綺麗。結構ね、ナイトゲームとかされる方はこういう明るい色を選んだりすることが多いかなと思います。色によって色を選んでもらってもいいかなと思います。はい、今回ね、ディノグリップがね、はい、インターという形になるんですけども、うん、まあ、エゴに引き継いでという形、はい、その後ですね、うん、ま、実は、はい、エイ制作中なんですけど、はい、こちら、お、もうパッと見ね、似てるんですけど、まあ、ちょっとサンプル状態なんですが、ディノグリップイージーというこちらのモデルも発売予定となっています。内容の方はね、まだちょっと出せないんですけども、価格だけはね、今までのモデルよりもグッと下げた、あ、もっとね、皆さんに使っていただける価格帯に、しようと思ってますので、ご期待いただければ、はい、はい、
じゃあ、芸能コレクス引退ということで、はい、実は、はい、これもはい、はい、ありがとう、ありがとう、部長、海に行きましょう。お待たせしました。これが私の勝負服、ドレスのウェーダー。